支配人の部屋にあったのと同じだな。よし、じゃあ宣伝の仕事始めるか。あおネギゾウくんの参上だ。よし、変身完了だ。あとは来てくれたお客さんにネギゾウくんでアピールすればいいんだな。さて、誰が来てくれるか。不審な声、もしかして侵入者。ん？なんだ？なんだ今の。よく見えないぞ。うわっ！パオンとか変な声が聞こえた。もしかしてこれの声？というか、これは何？劇場くんのからくり像？お客さんじゃないようだな。となると、もしかして。この望月あざみの目を盗んで像を置くなんて、なかなかやる。望月あざみ？そうか、この子が4人目の花組隊員か。こんなところに謎のボタンが。ん？ボタン？そんなものがついているのか。里の掟42条、謎を謎のまま捨ておくな。お、掟？押すのか。ちょっと待て。ポチッとな。とにかく叫ぼう。あおそれだけ？それだけなんだよ。隠れているのがバレたらダメなんだから。うん、わかった。これはただのからくり像なら問題ない。バレずに済んだか。だけどなんだかいろいろと変な子だったな。よう、ちゃんと仕事してるか。ブラブラしてる奴が言うセリフか。何の用だ。機体の整備状況を聞きに来たんだ。後部は治るのか。
動力となる量子水晶がもう限界だ。あの空間の影響か、完全に使えなくなってる。直せるのか。さくらちゃんの後部だけはなんとか。アツコちゃんとクラリスちゃんのは無理だな。俺の無限はどうなんだ。さすがは最新鋭の量子戦闘機。深刻なダメージは受けていなかった。部品が届くまでは無理だが、届き次第完璧に仕上げてやるさ。そうか、よかった。ということはその部品が届くまでお前は暇なんだな。まあそうなるな。よし、じゃあ舞台装置を先に見てくれ。古い設備のままじゃ公演も思うようにできない。はいはい、わかったよ。もう少し機体の状況を調べてから舞台に取り掛かる。隊長さん、こないだのコウマとの戦いすごかったな。だいたい初めて量子戦闘機に乗ったってのに、あんた本当はすんげえ強かったんだな。いや、まだまだだ。これからはハツコたちの力を貸してもらわないと。ああ、任しとけって。あんたとアナスタシアも増えてよ。これで花組勢揃い。コウマなんざ敵じゃねえ。そうだろ。もちろんだ。みんなの力を合わせればどんなコマだって倒すことができるはずだ。そうよ、そうこなくっちゃ。その息だぜ。隊長のあんたがそういう気持ちでいてくれれば、私らはいつでも迷わずに力を出せるってもんだ。花組十三箇条、清く正しい乙女を育てるための規律か。改めて考えてみると、帝国歌劇団って文字通り女の園だよな。この楽屋だっていつも女の子たちが。ん？なんだかここにいるのがいけないことのような気がしてきたな。誰が来た。お稽古で汗かいちゃった。反射的に隠れてしまった。別にやましいことなんかしてないのに。誰もいないよね。いや、ここで汗拭いちゃおう。なんだと。まずいな、出るに出られなくなってしまった。仕方ない、もう少し待って。やめよう。こっそり覗くなんて卑怯者のすることだ。今はただサクラが出ていくのを静かに待つとしよう。はあ、
リスタ。花組トップスター天宮さくらです。よろしくお願いします。なんちゃって。アナスタシアさんも来てくれたことだし、もっともっと頑張らないと。頑張れ天宮さくら。えいえいおー。花組のトップスターに。俺も力を尽くそう。さくらのために、花組のために。来たか、清十郎。相談ってなんだ。舞台修理の目算でも立ったのか。そんなところだ。舞台を全部直すのに一日という感じだが、それでいいか。一日？そんな短時間で可能なのか。ざっと見たところ、問題点の洗い出しに3時間、修理6時間、予備3時間というところだ。うちのメカニックは優秀なんだな。わかった、それで進めてくれ。ああ、それと舞台のあらすじでも見せてくれれば、新しい大道具や仕掛けの提案もできるぜ。最初は人目を驚かせるセットで、客の目を引きつけるのが手っ取り早いからな。それは助かるが。機体の整備は大丈夫なのか。そっちが本職だからな。大丈夫だ、そっちは抜かりねえ。というか、舞台を何とかしろと言ったのはお前だろ。それはそうだが。機体も舞台もきっちり整備してやるから、ま、安心して見てろよ。で、具体的にはどうするつもりなんだ。俺が開発した高精度量子投影機、こいつを仕込む。もともとは仮想戦闘訓練装置として作ったんだが、不採用になってな。戦闘訓練装置って物騒なものじゃないだろうな。安心しろ、あくまで映像を舞台に投影するだけの装置だ。ただその映像効果は興奮待ったなしを保証するぜ。シャンゼリゼ通りだろうが、ニューヨークの摩天楼だろうが、思いのままに舞台に再現してみせる。すごいな、それが本当ならすごい舞台ができそうだ。作業には明日から取り掛かる。ま、期待しておいてくれ。